ようこそ島根県立大学へ。島根県立大学は浜田キャンパスに国際関係学部と地域政策学部、出雲キャンパスに看護栄養学部、松江キャンパスに人間文化学部と短期大学部を設置しています。それぞれの特色を生かし、グローバルな視点を持って地域へ貢献しています。そしてここ浜田キャンパスには国際関係学部と地域政策学部が設置されています。国際関係学部と地域政策学部は、困難な世界を生き抜くための技術と能力を身につけるため、令和3年度に誕生しました。国際関係学部国際関係学科は、英語をはじめ中国、韓国、ロシアなどの言語、政治、文化、社会を学び、国際社会の平和的発展と多文化共生を担うことのできる人材を育てます。地域政策学部地域政策学科は、課題先進県といわれる島根県を一つのフィールドに、地域が抱える課題に対して多角的な視点で解決策を見出し、地域の発展に貢献できる人材を育成します。浜田キャンパスでは、地域の担い手となる人材育成推進のため、長期事業創造型インターンシップに取り組んでいます。この学生は、地域課題に取り組む先進的なまちづくり法人の一員として、約8ヶ月間にわたり、社会人と学生が触れ合う機会を何度も作り出すみんなの放課後授業を担当しています。この日はその一つとして、島根県江津市の漁師の方へ、ご自身の経験や地元に対する思いを高校生大学生などに伝えるイベントを実施しました。学生にもっと大人の人の話を聞ける機会を設けたいと思い、今回の企画を考えました。実際に今まで企画を何度かやってきて、学生の本当の思いだったり考えていることについて聞けたり、学生目線で私も聞きたいことがたくさん聞けたので、とても企画してよかったと思っています。イベントをお手伝いではなく仕事として担当することで、責任ややりがいを感じることができ、大学の講義だけでは得られない様々な技術や技能を身につけることができます。このイベントを通して得られたことは、そのイベント当日から逆算して計画を立てることです。私は今まで計画性がなく、そんなところが自分の苦手なところでした。このイベントを通して、数ヶ月前からインタビューをして、そのゲストスピーカーの方に合ったテーマを決めるというところから、時間をかけて一つの企画を作っていきます。そうした点で計画性がとても身についたと感じています。この身についた力は、これから先でも活かしていけると思っています。出雲キャンパスには看護栄養学部が設置されています。看護栄養学部は、看護師や保健師、管理栄養士などの国家資格取得を目指し、地域で活躍する人材を育成します。出雲キャンパスでは、学生たち独自のボランティア活動も盛んです。平成28年度に県民生き生き活動奨励賞を受賞した在宅ボランティアサークルは、在宅で療養されている難病の方のご自宅に定期的に訪問し、生活の楽しみを持ってもらうように活動しています。新学部のカリキュラムでは、2学科をコラボした講義や地域実習を多く取り入れています。在学時代から多職種の連携が不可欠だという地域医療マインドを自然に身につけることができるのは、学生にとっても非常に大きなメリットになると思います。授業時間外でも学生が勉強したり互いに議論したりできる空間、ラーニングコモンズを随所に設けるなど、快適な学習環境が整ったと思います。松江キャンパスには、人間文化学部と短期大学部が設置されています。松江の地で文化的教養を養い、広く社会で役立てる実践力を兼ね備えた人材を育成します。ここは松江キャンパス内にあるお話レストランライブラリーです。
大学付属の絵本児童図書専門の図書館で絵本を読む声や笑い声が聞こえてくる温かい場所です。お話レストランライブラリーを拠点として松江キャンパスでは絵本の読み聞かせに力を入れています。松江キャンパスにある短期大学部2学科4大部2学科のすべてで読み聞かせの実践を授業化し、松江キャンパスの学びの大きな特色となっています。ライブラリーは一般の方にも開放しています。毎週日曜日には多くの親子連れでにぎわい、学生による読み聞かせを楽しんでいただいています。人間文化学部は平成30年度に誕生したばかりの学部です。人の力、文化の力で地域を元気にしたい、人間文化学部はそういう思いからできました。島根全域を学びの場としながら、地方再生の鍵をぜひ見つけてほしいと思います。短期大学部には2つの学科があります。保育学科では保育士、幼稚園教諭の取得を目指します。文化情報学科では文化の課題を見つけ、調べ、解決方法を考える力を身につけることを目指します。またそうして得られた情報の発信方法を実践的に学びます。地域社会をさまざまな形で支える人として活躍できるよう一緒に学びましょう。